こんにちは、ラカーメラの松田です。今日紹介するパスタはチキンのバジルソースパスタを紹介したいと思います。今回使用するパスタなんですが、フェットチーネを使います。こちらのディチェのこういった感じの太麺のタイプですね。幅広のきしめんのようなパスタを使っていきます。ジェノベーゼやクリームソース、あとはミートソースなど味の濃いソースにはこういった太麺が合うとされていますので、こちらの方を使って作っていきます。今回使うバジルソースなんですが、オリジナルで作っている以前プレゼント動画でも使ったバジルソースなんですけれど、市販のバジルペースト、そういうものを使って作ってみてください。もし手に入るようであれば生のバジルを使ってペースト状にして作るのもいいんですけれど、手っ取り早く作るには市販のバジルソース、バジルペーストを買ってきて作ってみてください。その時に注意点としては、市販のバジルペーストは塩が結構入っているので結構辛くなるところがあるので、そこら辺しっかり味見をして作ってみてください。塩の調節をしてください。この動画をご覧になって参考になったという方はチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。またリクエストがありましたらコメントの方に書き込んでいただけるとありがたいです。それでは早速パスタの方を作っていきたいと思います。